ちょっとくしゃみしていいですか？くしゃみしていいですか？何？ちょっと待って。どうぞ。出ませんでした。なんだって。ごめんなさい。おい。ごめんなさい本当に。これがまあ本当の最初ね。はい。野島さんもまだ出てる。本当だ。ごめんなさい。ちょっと待って、私この時と同じ服してない？同じ服着てる。全く同じ服着てる。バンの方が面白いか。バンはもう消したい。これがねえもうやだ。ねえもうやだ。ねえもうやだ。